広瀬アリス&道枝俊介、二人の関係は友達。恋人、マイセカンドアオハル、ポスタービジュアル。俳優の広瀬アリスが主演、なにわ男子、道枝俊介が共演する、TBS 系火曜ドラマ、マイセカンドアオハル、10月17日スタート毎週火曜午10時のポスタービジュアルが公開された。本作は、厄介な問題を抱えた30歳の主人公、白玉佐弥子、広瀬、が、謎の大学生、小笠原拓、道枝、の一言をきっかけに学び直しを決意して大学生となり、令和の大学生たちに揉まれながら恋に、勉強に、夢に奮闘するセカンドアオハルラブコメディ。脚本は、東京ラブストーリー、2020、や、ゆるキャン三角、ドラマ版、シリーズ、自転車屋さんの高橋くん、などを手掛ける北川彩子氏が務め、主人公ががむしゃらに突き進む人生の第二章の幕開けを、笑いあり、涙あり、胸キュンありのオリジナルストーリーで書く。ドラマ情報解禁時に公開された写真は佐弥子と拓の出会いをイメージしていたのに対し、ポスタービジュアルは佐弥子が拓の一言をきっかけに、建築家の夢をつかむ第一歩として30歳で大学生となり、年下の先輩として拓と運命の再会を果たした後の二人をイメージしている。友達が不意に撮ったかのような二人の表情は、青春、全開で、友達のようにも、恋人のようにも見え、劇中で変化していく二人の関係性を予感させる。また二人の周りに書かれたプリクラ風の落書きにも注目。なお、このポスタービジュアルの撮影の様子は同局公式 YouTube チャンネルやドラマ公式 SNS で公開予定としている。